ログ編集長のベガです。毎日コメントありがとうございます。ね、2023年の1月15日っていうことで、私はですね、東京江東区にありますですね、東京ビッグサイトの前に来ているってことで、こちらの方でになりますね、第6回の、資産運用エキスポ春が行われているってことであります。で、冒頭ですね、まずですね、一昨日に、アップさせていただいた、ね、東京オートサロンのね、動画、非常に好評いただきまして、本当にありがとうございます。で、昨日も、はい、マリオカートのね、ニューイヤーカップね、行うことができまして、ね、たくさんの方に、ご参加いただきまして、本当にありがとうございます。まあ、Jさんが優勝されたってことで、まあ、このちょっと1年をね、はい、ロケットスタートでね、切られたっていうことで、ね、まあ、年間の、チャンピオンになられることをね、はい、まあ、ね、期待しています。で、ですね、まあ、一昨日のですね、東京オートサロンね、動画ね、非常に好評でね、まあ、カスタムカーがね、非常にかっこいいとか、まあ、そういう感じで、ちょっと憧れる方もね、非常に多かったということで、あります。でですね、まあ、若年層のですね、車バラネがね、叫ばれてるとか、バイクバラネがね、叫ばれてるっていうふうにね、世間的には言われていますがね、まあ、やっぱりそういう声をね、やっぱり聞いているとね、うん、まあ、車バラネとか、バイクバラネって怒ってないですね。まあ、高級車に対するですね、男性のね、憧れとかも、そういうものはね、非常に根強いっていうか、まあ、そういう感じでね、まあ、高級車とか、まあ、スポーツカーに対するね、憧れとか、ね、そういうものはね、非常に多くて、まあ、かっこいいね、車に乗りながらね、まあ、はい、ね、まあ、彼女と一緒にデートしたいなっていう方もね、非常に多いと思いますが、まあ、やっぱりね、そこでちょっとネックになるのはね、やっぱりお金ですね。まあね、やっぱり持ちたいけど持てない方のほとんどは、やっぱり購入するお金がないとか、まあ維持するお金がないっていう方がね、非常に多いんじゃないかっていうふうに思います。まあそういう意味で、まあね、ね、やっぱりね、まあ車だけに限らずですね、まあ人生の結構ほとんどの悩みっていうのは結構お金からね、まあ発生してくるんじゃないかなっていうふうにね、私自身も思ってますし、まあ皆さんもね、そう感じられてる方も多いと思います。で、やっぱりコロナの影響で、まあ急激に社会の状況が変わる中で、やっぱりお金に対する不安とか、まあ将来に対する不安っていうのはね、まあ年々ちょっとね、深まってるね、まあケースも多いんじゃないかなっていうふうに思います。1月13日からね、行われていますですね、資産運用エキスポってことで、まあ、本日が、最終日ってことで、まあ、はい。まあ、これからね、まあ、午前ちょっと、はい、10時から始まるってことで、また、私の方ね、ちょっと、まあ、どういう感じで、はい、回っていって、まあ、できればね、担当の方にですね、はい、ご覧の方、ね、やっぱり車に憧れてる方、スポーツカーに憧れてる方がですね、思います。それでは、行ってきます。では、受講券をご用意いただきまして、受付に向かって右手の入り口へとお迎えください。
か室温が上がりすぎると髪や景気などを出していて髪が上昇の限りを見せてきます。これが客金のそうです。私はですね、現在ですね、コインベストさんの、ブースに来てるってことでありますで、コインベストさんの方はね、まあ、こういうような感じで Web3.0 で未来を作るってことで、まあ暗号、マイニングを主に、されてるね、はい、仮想通貨交換業者のね、はい、方になりますがね、まあ、こういう感じでね、これから、10時半からですね、のセミナーが、開始されるっていうことで、まあ私ですね、私自身ですね、まあいろいろな方のちょっと声を聞きましてですね、はい、肝心のはね、やっぱりまだちょっとイーサリアムっていう言葉自体もね、知らない方が多かったり、まあね、まあ暗号資産とか、まあ、仮想通貨全般に関して、まあ基本的なやっぱり知識とかそういうものがね、不足していたりですね、昨年ですね、まあメディアの報道でありましたように FTX の破綻っていうことで、まあそういうネガティブな記事も多かったですし、で仮想通貨全般のですね、価格が暴落したっていうのもあって、今ちょっと非常にネガティブな状態でありますが、まあやっぱり正しい知識を身につけていけば、やっぱりまあ昨日とか1月、連休前とかに比べてものすごいね、価格も上昇して、ここが底値かなっていうふうに、まあ、私自身の相場経験からもね、まあ、今ちょっとに自身ね、2019年の2月ぐらいに似てるな、はい、仮想通貨終わったとか、まあ、そういうふうに言われても、ね、まあ、相場全体ね、結構ネガティブな、マイナスのね、はい、雰囲気に覆われてる今がちょっと買いっていうね、部分ありますので、まあ視聴者の方にはですね、正しい知識を持ってですね、まあ、Web 3.0 っていうのはメタバースのこと、うん、メタバース上で、うん、ね、ブロックチェーンを通じて、要するに実際のですね、お金のやり取りが、成立するのがですね、まあ、Web 3.0 時代っていうことで、まあ去年からね、ずっとやってきたわけですが、まあ、そういう感じでね、まあ、これがちょっとまあ、マリオカートみたいな感じで、仮想通貨ブロックチェーンを伴わない世界から、仮想通貨ブロックチェーンを伴った、要するにメタバースの世界にどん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 移行する、ね、機関でありますのでね、まあ、そういう意味でも、まあ、正しいちょっと知識を身につけてね、いただければと思います。それではお時間になりましたので、今更聞けない暗号資産の基礎知識というテーマでセミナーを実施させていただきます。当社コインベスト株式会社と申しまして、お話しさせていただくのは宇佐美と申しますので、本日はよろしくお願いいたします。ありがとうございます。それでは早速ですね、セミナー実施させていただきます。まず最初にですね、当セミナーでは、まず最初に日本政府のブロックチェーンや Web3.0 に対する考えというようなところで、暗号資産やブロックチェーンに対して政府がどのように考えているか、どのように発展をさせていこうと考えているのかというところをお伝えさせていただきます。その後ですね、当社コインベストの事業内容を簡単にご説明させていただいて、暗号資産とは代表的な暗号資産、電子マネーとの違いについてご説明をさせていただきます。それ
ではですね、まず最初に昨年12月に経済産業省より発表されました Web3.0 事業関係いる Web3.0 領域にある NHT メタバースの開発事業というようなところも実施しております。お待たせいたしました。それでは暗号資産とはというようなところをご説明をさせていただきます。皆様ですね、暗号資産ビットコインやイーサリアムというところをお聞きになったかと思いますけども、お聞きになったことあるかと思いますけども、じゃあ実際はじゃあどういうものなのかというようなところで、暗号資産はデジタル通貨であるというところが1点、もう2つ目が中央銀行が存在しないというところ、3つ目がインターネット上で分散管理がされているというところ、4つ目がブロックチェーン技術で管理されているというようなところになります。こちらの4つですね、簡単にご説明をさせていただきます。1つ目がデジタル通貨というところになります。こちらですね、その名の通りですね、実体データがなくデジタルデータに変換された通貨のことを示します。例えば日本円や米ドルの場合には100円玉や1ドル札といった硬貨や紙幣などが実体しますが、暗号資産の場合は実体がなく、決済などはインターネットを通じて電子的に処理されます。2つ目ですね、大きなところで中央銀行が存在しないというところがあります。世の中に流通している日本円などの通貨はほとんどは発行元の政府あるいは中央銀行がその価値を保証しています。例えば日本円の1万円であれば、1万円札に対してこの紙幣に1万円の価値があるということを日本政府が保証するというようなお墨付きを与えています。国家の裏付けがあるからこそ、1万円札は1万円という経済価値のある貨幣として流通しています。ところが暗号資産にはそういった国や金融機関による保証がございません。それにもかかわらず、代表的な暗号資産であるビットコインは2021年11月に日本円として1ビットコイン当たり約700万円という高値を記録しています。これはビットコインの価値を認める人がそれだけ多くいて、その価値にふさわしい信頼性を持っているというようなことの表れになっています。では国のや金融機関の保証がない暗号資産がなぜそれほどの信頼を得ているかというところが3つ目の特徴になります。3つ目の特徴で、インターネット上で分散管理というようなところが特徴になっています。従来の金融システムは先ほど申し上げた通り中央集権的でございました。例えば銀行であれば現金は大きな金庫に収められて、顧客の預金情報はセキュリティをかけたサーバーに全て保存されています。ただ一方ビットコインは売買取引の情報がネットワーク上に分散して記録されて共有されています。そのため一部を改ざんしても他の端末に記録された情報と照合すれば、データを書き換えたことがすぐに分かります。そのため暗号資産のデータを不正に改ざんしようとすると、ネットに接続されている膨大な数の端末を全てデータを書き換えてシャッキングをしなければならないというような形になっているので、実質不可能になっております。なので非常に高い信頼性を実現しているというような形になっております。さらにはですね、この分散管理というようなことを実現している技術の一つとして4つ目の特徴が挙げられます。こちらですね、ブロックチェーン技術で管理というようなものになっております。ブロックチェーンとはですね、暗号資産の取引情報を暗号化して、いくつかまとめてブロックのような箱に入れて、それを鎖のようにつなげていくというような言葉がこのように呼ばれております。例えばですね、 A さんが B さんにいくらの暗号資産を送金すると、それが間違いなく A さんによって行われたんですとか、金額はいくらかというような取引内容が検証されます。そして間違いないことが確認されると、その情報はブロックチェーンの端末に暗号化されてつながれていきます。この時ブロックの中にはチェーンにつながれている一つ前のブロックの情報も暗号化されて格納されています。こうしておけば、もしも情報が改ざんされてもすぐにそれと当たるようにチェーンがつながっています。このようにブロックチェーンは情報の改ざんに対する強度が非常に高く、それだけに暗号資産でなくてはならない技術というふうになっております。それではですね、4つ
暗号資産の特徴をお示しさせていただいたところで、代表的な暗号資産の特徴をご説明させていただきます。現在ですね、国内で取引可能な暗号資産は57種類というような形になっています。ただですね、世界中を含めると9000種類の暗号資産があるというふうに言われています。代表的な暗号資産としてはビットコインやイーサリアムと呼ばれるものがございます。まず左手のビットコインからご説明をさせていただきます。ビットコインはですね、2008年に誕生した世界で初めての暗号資産というような形になります。ネット上のですね、団体なのか組織なのか個人なのかも判明していない謎のサトシ・ナカモトというような人物によって BTC の仕組みのロープウェイが発表され、運用が開始されたというようなところになっております。ビットコインの時価総額は約43兆円で、安定して世界中で利用できる通貨を目指して作られております。そのため送金や決済などに適していて、通貨としての位置づけというような形になっております。もう一つですね、イーサリアムというようなところをご紹介させていただきます。イーサリアムはですね、通貨としてというような意味よりもですね、2013年にビタリック・ブリテンによって考案されたものになるんですけども、ブロックチェーン技術の分散型というようなところを重要視して作られた通貨になっております。こちらですね、最近では NFT と呼ばれる分野なんかにも活用されているスマートコントラクトと呼ばれる、ネット上で人手を介さずに契約を実行できるというようなブロックチェーンを開発しています。このようなものが活用され、 Web3.0 というような世界観ができていっております。最後にですね、法定通貨と電子マ、法定通貨や電子マネーとの違いというようなところをお示しさせていただいております。暗号資産はですね、携帯はですね、これまでご説明させていただいてた通りインターネット上のデータだけであるというようなところですね。で、法定通貨は物理的な実体があるというような形になっています。ただですね、近年バハマやカンボジアといったところではデジタル通貨というようなところを法定通貨化しようというようなところの動き、 CBDC と呼ばれるようなものの動きがございます。送付についてですね、暗号資産に関しては安価で即時の送付が可能というような形になっています。例えばですね、日本からアメリカに銀行で送金する場合、窓口に来店し手数料7000円ほど支払い、1から5営業日ほどかかってしまいますが、ビットコインなら送金返金時間は約10分というふうな形になっております。手数料も当社の口座では 0.004BTC と、現在の価格で約900円ほどというような安い手数料となっております。またですね、偽造についてはブロックチェーンで偽造が防げるというような形で、法定通貨と比べて国や銀行ではなく分散管理がされているというような形になっています。ただですね、価値に関しては需要と供給で決定がされているため、現在ではかなり値動きが激しいようなものになっております。はい、最後にですね、暗号資産の始め方というようなところで、当社ですね、最初にご説明させていただいた通り、暗号資産取引所を金融庁の認可を得て行っております。ビットコインやイーサリアムなど、先ほど説明させていただいた暗号資産購入することが可能ですので、ぜひ暗号資産取引をしたことない方は口座開設させていただけると大変嬉しく思っております。それではですね、こちらで暗号資産の基礎知識っていうようなところでのセミナー終了させていただきます。本日はご清聴いただき誠にありがとうございました。まずですね、マイニングとはというところで、マイニングはですね、暗号資産の取引内容をですね、承認して、取引を成立させる作業のことを、マイニングと言います。そしてですね、このマイニングにはブロックチェーンと呼ばれる、暗号資産の取引情報をブロックごとに、蓄積、そして暗号化して、それを鎖、チェーンですね、のようなものでつないで管理するブロックチェーンという技術が、マイニングには使われております。ビットコインとはじめ、ビットコインなどをはじめとする暗号資産にはですね、円やドルのように、通貨の発行や流通を管理する国や中央銀行が存在していません。
はい、なのでですね、ネットワークに参加する不特定多数の参加者が、自身で所有するコンピューターを利用して、通貨の管理をですね、行う仕組みを、暗号資産は取っております。はい、でビットコインが出始めた2008年などの当初は、まあ、個人用のパソコン等を活用して簡単にマイニングで行うことが可能でしたが、ここ最近はですね、マイニングの参加者も増えて、ライバルも多くなったため、莫大な暗号データを高速で処理するための高性能な専用のマシンが必要となっております。ちょうどですね、こちらのテーブルの上に置いてあるのが、マイニングを行う専用のマシンとなっております。はい、続いてマイニングの仕組みのイメージとしましては、こちらの図を見ていただきたいんですけども、ビットコインなどの暗号資産はですね、取引履歴は、先ほどもご説明をした通りブロックチェーンと呼ばれるネット上の、巨大な取引台帳に全て記録されていて、ブロックチェーンを構成する、各ブロックにはいつ誰がどのくらいの量の暗号資産を取引したか、そういった取引情報が全てブロックの中に格納されています。なのでこちらの図のように、ビットコインを送金する人と買いたい人がですね、売買取引をした際の記録を世界中の、たくさんのマイナーが一斉に用意どんで確認をしてブロックをつなぎ合わせる、そういった作業をすることで取引が承認されて、一番最初にブロックをつなぐことができたマイナーに報酬としてビットコインが支払われる、そんなようなイメージとなっております。ちなみにですね、ビットコインの場合は約10分で1つのブロックが作られます。なのでこちらを言い換えると、ビットコインで送金などを行った場合には、取引が完了するまでに約10分ほど程度で完了してしまうので、円やドルなどの法定通貨に比べると非常に早く、取引を完了することができます。はい、では続きましてですね、当社で、取り扱っているマイニングマシンの、種類や、マイニングをすることができる暗号資産の種類をですね、ご説明させていただきます。まず、当社ですね、マイニングマシンを稼働させるための、マイニングファームを国内と国外で、ご用意しております。国内はですね、東北の岩手県、そして、はいはい、使用されている方で結構 Web3.0 とかそういうのは一体どういうことなんだというのは、ちょっとセミナーを拝見しただけではちょっと分かりにくい部分があったので、はい、補足のちょっと説明いただけますか。はい、かしこまりました。Web3 とか Web3.0 って呼ばれてるんですけども、簡単に言いますと、新しいインターネットの概念のことで、分散したインターネットが Web3.0、Web3 と言われております。で、まあ、Web3 とか3と言われてるので、その前の1とか2があったんですけども、Web1.0 は1990年代頃で、インターネットが出始めた時の時代。その時の時代って、パソコンを持ってる人とかって非常に少なかったと思いますし、企業が、出すホームページを、一方的に見ることしかできなかった、その見ることしかできなかったのが Web1.0 の時代です。はい、でその次に来る Web2.0 の時代では、まあ、2000年代からだいたい2020年代を指しているんですけども、はい、Web2.0 はTwitter とか Facebook とか Instagram などの SNS が登場しまして、今までは見るだけだったものが、はい、一般の人たちも投稿をすることができるようになりました。はい、そうです、そうです、そうです。はい、見て発信することができるようになったのが Web2.0 です。はい、で、今来ているこの Web3.0 は分散型というところで、はい、今まで Web2.0 の、見て発信するから、さらに、はい、一般の人たちが、そういったデータを所有したり、参加することが可能になりました。どういうことかと言いますと、今までは、Google とか Apple とか、はい、Facebook、Amazon とか GAFA と呼ばれる、大企業がですね、全てのデータを SNS を通して、保有管理しておりましたけども、まあ、Web3.0 の時代が来ることで、そういったデータ全て分散して、まあ、一般の人でもいろいろなことにチャレンジしたりとか、そういったチャンスが回ってきているというのを言われているのが Web3.0 の時代になります。はい、そのための、基本となる技術がブロックチェーン技術というものが使われているんですけども、はい、結構おっしゃったことをちょっと噛み砕いて
質問させていただくと、はい、今までは結構独占企業みたいな、そうですね、はい、そうあのアマゾンとか、はい、フェイスブックがもう独占で情報を得て、はい、それであの、まあ、まあその結果情報を独占して、ね、富も独占してみたいな感じの、はいはい、社会が今までの、 あの2020年ぐらいまでの Web2.0 だったんですけど、はいはい、これから結構 分散されて、はい、所有することができるっていう、そうですね、そのおっしゃる通りですね、まあ、あの情報をその基盤となるのが、はい、あのブロックチェーンっていう、そうですね、はい、あそしたら要するに情報をあの分散するして、はい、要するに所有することで、はい、ま、それであの、当然富も分散されて、はい、結構普通の人でも、はい、そうですね、まあ、チャンスが来るというふうに言われております、ね、あ、なるほど、はい、結構今格差社会格差社会っていうふうに言われてますけど、はい、まあ、結局のところ結構情報を独占、はい、してる企業とか個人っていうのは強いですよね、はい、そうですね、おっしゃる通りですね、はい、なので結構、まあ、これから結構独占企業がもうあの富を独占するっていう結構平等になってくる社会、そうですね、まあ、そういった社会が実現できるっていうのがまあ期待されて、やっぱり Web3 っていうのは注目が集まっているのかなとは思いますね、はい、ありがとうございます、はい、あとあのブロックチェーンっていう、はい、その技術があったんですけど、はいはい、これを結構技術的に導入するメリットっていうか、はい、そのそれはどういう、あ、はい、まずブロックチェーンが、分散して台帳で管理する技術のことで、はい、例えばその暗号資産の取引を、ブロックの中に、全て格納をして、はい、でその、格納されたブロックを鎖チェーンのようなものでどんどんつないでいく、そしてブロックがどんどん増えていく、そんなイメージなんですけど、例えばその情報を改ざんしようとしても、一つのブロックを改ざんしても二つ目のブロックと照合を合わせると改ざんをしたということがすぐ分かってしまうんですよ、はいはい、なので技術的に改ざんが不可能な仕組みになっております。まあ、なので、今までの従来の金融は例えば銀行とかに、お客様の預金とか顧客情報も銀行のサーバに全て管理されていて中央集権的でしたけども、このブロックチェーンが登場したことによって全てインターネット上でデータが管理されているので、もうそういった非中央集権になって、セキュリティ的にも非常に技術的に破ることができないというのが、はい、ブロックチェーンの強みメリットです。はい、おっしゃることをちょっとまあ、Web3.0 時代になるにつれて、はい、結構例えば独占企業から結構個人が活躍できて、はい、機会が平等になって、そうですね、はい、で、ブロックチェーンの導入で、はい、結構今までは組織的に不正とか、はいはい、そういうものが結構横行してて、はい、なんか重要な情報が隠されて、はい、そういうので詐欺とかも多かった、そうですね、不正や詐欺みたいなのも多かったんですけど、はい、そういうのがなくなって結構、そうですね、不正のない結構平等な、はい、世界が、はい、できていくんじゃないかなと期待されております、はい、わざわざありがとうございます、はい、こちらこそありがとうございます。に比べるとこの Web3 の領域への事業展開がですね、残念ながら遅れを取ってしまっております。なのでこういった遅れを取り戻すために Web3 政策推進室が設置されて、昨年2022年からいろいろと取り組みが活発化していきました。はい、でですね、諸外国から遅れを取っている大きな理由としては法規制や税制面での問題がございます。はい、具体的にはですね、暗号資産を活用した Web3 関連サービスを営む企業が暗号資産交換業に該当するのかどうか分かりづらい点や、発行者、暗号資産の発行者が自分で保有するものに加えて投資家の皆様が保有するものについても期末に課税の対象になってしまう点などからですね、日本で起業することが困難になりまして、 Web3 関連のスタートアップ企業がシンガポールやドバイなどへの海外への流出が起こってしまっております。
そこでですね、この課題を解決するために、法人税の見直しの検討や、海外人材呼び込み、そしてグローバルプロジェクトの創出などが、昨年からスタートしました。まあ、このような背景からですね、昨年はですね、日本政府をはじめとして、企業や地方自治体など様々な分野でこの Web3 への領域への進出が増え、今年2023年はですね、この Web3 がより一層社会実装が進んで一般化していくのではないか、そのように言われております。はい、続きまして当社の事業内容のご説明です。当社はですね、大きく分けましてシステム開発事業と、暗号資産事業のですね、2本柱で事業を展開しております。まず左側の、システム開発事業につきましては、ブロックチェーンのシステム開発や暗号資産の取引システムをですね、全て自社で開発をするなど非常に高い開発力を有しております。またですね、本日お話しさせていただくこういった NFT とか、あとメタバースなどで、またですね、早速 NFT の内容に移らさせていただきます。まず NFT とはですね、最近ニュースや SNS などでも昨年ぐらいからですね、取り上げられる機会が増えてきたので、一度は耳にしたことがある方も多いかなとは思いますけども、まだまだこの NFT の歴史短くですね、実生活で関わりを持つことも少ないため、名前は聞いたことがあるけど具体的な中身まではよくわからないという方が大半かなと思います。そもそもですね、 NFT とは、ノンファンジブルトークン、日本語だと代替不可能なトークンという意味で、ブロックチェーンというですね、最新の台帳技術を基盤にして作成されたデジタルデータのことをですね、 NFT と言います。で、この NFT の対になる存在が、右側のファンジブルトークン FT で、代替不可能なトークンが NFT の、反対の、言葉になります。で、この FT というのはビットコインとかイーサリアムなどの暗号資産のことを言うんですけど、例えば、A さんが1ビットコインを持っていて、 B さんも、1ビットコインを持っているとします。お互い1ビットコインを持っています。この場合は、1ビットコインお互いに同じ価値なので、 A さんと B さんで1ビットコイン同士で、交換ができる代替可能なトークンが、ビットコインなどの暗号資産です。で、それに対して NFT はちょっと左側を見ていただきたいんですけども、例えば A さんと B さん何も書いてない新品の白 T シャツをお互い持っているとします。で、 A さんの T シャツの方だけ有名なスポーツ選手のサインが入っていて、 B さんの T シャツには何もサインが入っていない、そういった状況の時、全く同じメーカーの同じ白い T シャツですけど、 A さんの方にはサインが入っているので、有名な選手でしたらその T シャツの価値は上がります。なので、同じ T シャツだけど、価値が違うので、交換代替ができない不可能なトークンが NFT、そのようなイメージです。はい、続いてですね、 NFT の特徴を、ご説明させていただきます。 NFT の特徴はこちらの4つで、唯一無二、取引可能、相互運用、プログラマビリティのですね、4つの特徴がございます。まず唯一無二については、先ほどもご説明をさせていただいた通り、ビットコインなどの暗号資産、ファンジブルトーク FT ですねの場合は、同じ1ビットコインなら、誰と、交換をしても、価値が変わらないので代替が可能です。だけど NFT は例えば見た目が全く同じデジタルアートでも、ブロックチェーン上に、しっかりとデータで、情報が刻まれているので、同じで見た目のデータでも、識別ができて、そのデータを踏まえて作品としての価値が決まります。なので、見た目同じアート作品でもそれぞれ代替不可能な存在として NFT は扱われます。またですね、 NFT にはオリジナルとは全く同じものをコピーして作成することができないという特徴もあります。従来 NFT が登場する前のデジタルアートはですね、音楽でも画像でも簡単にコピーを
取ることができてしまいました。なので、コピーとオリジナルの、識別がつきづらく、価値もなかなか出づらいといった状況でしたけども、 NFT の技術の登場によりまして、例えば NFT も画面上でスクリーンショットを撮ってしまえば簡単に、コピーはできてしまうんですけども、本物の NFT はそのデータの中にブロックチェーンで情報が刻まれているので、仮に、そういったスクリーンショットなどのコピーを取ったとしても、そのデータを確認すれば、どっちが本物でどっちがコピーかというのがすぐに分かるようになっております。なのでこのような仕組みによってですね、 NFT は従来型のデジタルデータとは違って、一つ一つにしっかりと作品としての資産的な価値が、生じました。はい、続いて2つ目の特徴、取引可能ですね。こちらはですね、NFT は特定の組織ではなく、ブロックチェーンの技術を使って管理者のいない非中央集権的に管理が行われています。なので、誰にでも簡単に作成や発表することができて、ビットコインなどの暗号資産と同じように所有する NFT をですね、自由に好きに移転したり販売したり、そういった取引をすることが NFT は可能となっております。はい、続いて相互運用ですね、3つ目の特徴です。こちら NFT はですね、もう大体の NFT が全て同じ規格で作成されています。規格の名前がですね、 ERC721 という規格なんですけども、全てこの ERC721 という規格で NFT は作成されているので、例えばこの規格に準じている、ウォレットと呼ばれる暗号資産や NFT を、保管する財布ですね、そういったウォレットや、マーケットプレイスと呼ばれる NFT を取引する場所がですね、全てこの ERC721 に準じて、作成されていれば、原則どのようなプラットフォームをまたいでも、取引を行うことが NFT は可能となっております。はい、続いて最後に4つ目の、特徴、プログラマビリティです。プログラマビリティとはですね、様々な付加機能をデータにプログラミングすることができることをプログラマビリティと言います。こちらはですね、イーサリアムという暗号資産が登場したことによって、あらゆる取引契約をですね、ブロックチェーン上で自動化することができるスマートコントラクトという機能がイーサリアムの登場によって、実装されました。で、このスマートコントラクトがですね、実装されたことによって、NFT の作者はですね、自分が作成したものが二次流通したときに手数料や取引数量の制限などをですね、自分が販売する前、事前にブロックチェーン上に、記録することが可能になりまして、この、事前に記録することができることによって、例えば作成者の元を離れた後も、流通時に購入代金の一部が作成者にしっかりと払われる、戻ってくるといった仕組みを、作ることが可能になりました。はい、以上がですね、 NFT の4つの特徴のご説明となります。はい、続きまして、NFT の具体例ですね。具体例さまざまなものありますけども、本日はちょっと代表的なこちらの3つをご説明させていただきます。まずデジタルアートとしての、具体例です。こちらはですね、何度もご説明をさせていただいている通り、NFT は複製やコピーができなくなったので、唯一無二の価値が生じまして、しっかりとアートとして、取引がされるようになりました。なので、その結果ですね、非常に高い、金額でNFT アートは取引もされたりしております。詳しい具体例などは後ほどご説明をさせていただきます。はい、続いてですね、ゲームとしての活用です。こちらゲームはですね、現在 NFT の技術が最も使われている分野の一つです。なぜかと言いますと、先ほど、ご説明させていただいた NFT が全て ERC721 という規格で作られているので、プラットフォームをまた上げることができますというご説明させていただいたかなと思いますけども、例えばこれはゲームと非常に相性が良くてですね、NFT のが登場する前はですね、ゲーム例えば頑張って、キャラクターとかアイテムを育てたとしても、一つのゲームの中でしか使うことができなかったと思います。他のゲームを で同じキャラクターとかを使うことは原則できなかったと思います。ですけども、アイテム、キャラクターをですね、 NFT 化することで、NFT はですね、でも同じ企画でできているので、プラットフォームをまたげます。なので、違うゲームで、キャラクターを使ったり、あとアイテムを、高値で売買したり、そういったですね、使い方が NFT ゲームでは、出てきております。
でですね、この NFT ゲーム2017年頃に初めて登場したんですけども、昨年2022年は非常にですね、この NFT ゲーム注目が集まりました。このプレイトゥーアーンやムーブトゥーアーンなど耳にしたこともあるかなと思いますけども、ゲームをしてするだけで稼げたり歩くだけで稼げたり、まあ、そんな簡単に稼げる NFT ゲームというところで昨年非常に話題が集まりました。はい、で最後3つ目、アニメ漫画作品というところで、まあ、こちらもアートと同様にですね、作者の保護につながります。もうアニメ漫画作品、今までは流通、海賊版がですね流通してしまって、なかなか作者に、お金が入らないという問題がございましたけども、 NFT 化をすることによって、しっかりと、まあ、事前に作者に、二次流通時などにも手数料が入るという記録、データを記録することができるので、作者の保護につながっております。はい、では続いてさ、高額で取引された NFT のご紹介です。まあ、本当に国内外いろいろな NFT って、昨年高値で取引されましたけども、代表的なものとしましては、NBA トップショットというですね、バスケットボール、 NBA のバスケットボールの選手をトレーディングカード化したものがですね、デジタルデートの作品で、なんと2270万円で取引されたりしております。またですね、ビープル、デジタルアーティストのビープルという人がですね、作成したデジタルアート、一番高額なんですけども、なんと75億円で落札されたこともあります。またですね、ツイッター元 CEO のジャック・ドーシーの、世界初めてのツイート、ただのツイートがですね、なんと3億円で落札をされたり、まあ、本当に、さまざまな、NFT がですね、高値で昨年は取引がされました。はい、で続いて NFT の、活用事例ですけども、まあ、先ほど高値で取引された NFT 昨年いろいろとありましたというご説明させていただきましたが、最近はですね、NFT をそういった投資目的だけでなく、まあ、いろいろな使い方が増えてきております。例えば権利としての使い方も、出てきておりまして、左上の、ノットアホテル、不動産としての活用なんですけども、こちらはですね、別荘を1日単位で利用できるメンバーシップ NFT を販売しました。でこの NFT はですね、鍵、宿泊権利となる鍵の役目をしておりまして、その鍵、NFT を持っている人はホテルの、ホテルに宿泊することができます。ですね、この、メンバーシップ NFT はですね、他の人にも第三者にも販売やプレゼントすることが可能になっているので、まあ、こういった使われ方も、出てきております。また右下の山越し地方創生としての使い方は、こちらは新潟県の長岡市にある山越し地域という地域なんですけど、こちらの地域、震災等で人口がですね減ってしまいまして、今800人ほどしか村民がいません。だけどこの山越地域がですね発祥の、まあ、錦鯉をシンボルにした NFT アートを販売しまして、でこの NFT を持っている人は山越地域の、運営に携わることができて、デジタル村民になれる、まあ、そんな NFT なんですけど、まあ、非常にですね国内外から注目が集まりまして、今はリアルな村民の800人を超える1000人以上のデジタル村民が、いるというふうに言われております。このようにですね、今後もより一層いろいろな使われ方が NFT は出てくるんじゃないかなというふうに言われております。はい、ではですね、最後に当社の NFT 事業のご紹介です。当社はですね、今地方自治体様向けに、動物保護とふるさと納税と NFT を掛け合わせた施策をですねご提案しております。従来の寄付型のふるさと納税ですと、なかなか自治体様と、寄付者の関わりを持つことができなかったり、寄付者は具体的にどういったところにお金が使われるのかというのが、分からないような課題がありましたけども、NFT をですね活用することによって、寄付者と、地方自治体が1年間を通してしっかりとずっと関わり合いを持てたり、なんといっても自治体様、他の自治体とのですね、差別化にもつながるといった点からですね、まあ、非常にご好評いただいて、今、自治体様にご提案を行っている段階でございます。またこういった、自治体様以外の事例につきましても、例えば企業様ごとにヒアリングをさせていただいて、個別に、こういった、案件をですね、お作りしてご提案させていただくことも可能となっておりますので、まあ、ぜひこういった NFT の分野で、まあ、ご興味ありまして、何か今後やってみたいなという方がいらっしゃいましたら、ぜひご連絡いただければなと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ではですね、短い時間ではございましたけども、本日の NFT のセミナーは以上となります。ご清聴ありがとうございました。
目のね、あのセミナーちょっと拝見させていただきまして、本当にありがとうございます。今からですね、ちょっと NFT に関してですね、私のちょっとベガシティ、マインクラフト上のベガシティとマリオカードやってますので、そちらの件ね、担当の方にですね、お話をお伺いしようというふうに思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。先ほど NFT に関して、非代替性トークンで、いうことで、限定性、そういうのを持たせるっていうことで、骨董品とか鑑定書付きの、そういう、貴重品みたいな感じで、それのちょっとデジタル版っていうふうに考えていいんですか。はい、はい、おっしゃる通りです。あ、そういう感じで、単なるデジタルデータとか、はい、ただなんかコピペ記事とかじゃなしに、はい、ちゃんと限定性を持たせて、はい、その要するにデジタル資産自体に要するに価値を持たせるっていう、はい、そうですね。データの中に情報が書き込まれているので、すぐ、はい、オリジナルっていう風な識別がつくようになって価値がついております。ちょっと2つお伺いしたいんですけど、はいはい、今ちょっと私マインクラフト上にベガシティっていう、はいはい、都市を開発してるんですけど、はい、でやっぱり今ね、例えば都市開発を行ってまして、はい、その中でやっぱり土地を結構所有してるんですけど、はい、それを NFT 化して要するにどんどん都市を開発、はい、発展させていただいた時に地価を上げていこう、はい、そういう使い方っていうのは結構デジタルトークンとしていいですかね。はい、そうですね、今非常に増えてきていると思います。マインクラフト以外にもサンドボックスっていう、はい、メタバースがあるんですけども、はい、そういったものもマインクラフトに結構似ていて、はい、土地とかアイテムとかを、NFT にして売買している方とかもいらっしゃいます。そういう感じで結構今後ですね、はい、結構バーチャル上の都市開発って結構、はい、リアルの都市開発に比べて、うん、誰でも結構、うん、できるのそうなんで、結構流行りそうかなって。そうですね、非常に流行ると思いますね。結構企業とかでもそういった、はい、デジタルの土地上に、はい、ブースを出展してとかもやっているので、5年前ですけど、はい、4年前とかにビットコインバブルが起こった時に、はいはい、自分のコインを所有したいとか、はいはい、そういうブームもあったように、結構そういう都市開発みたいなの、はい、そしたら要するにその自分の土地を、はい、なんとか NFT 化してみたいな、はいはいそういうのも起こりそうですよね。そうですね、今後より一層増えていくんじゃないかなとは思います。はい、あとですね、はい、私ちょっと考えてるのは、はい、マリオカートっていう、はいはい、カート大会やってるんですけど、はい、毎回大会ね結構開いてるんですけど、はい、結構その選手が、うん、どんと日本一になって世界一になった時に、うん、私の大会のはい、はい、ね、大会映像が非常にレアもんで、はいはい、世界的に有名な選手が、うん、まだちょっと本物のプロになる前にこんな大会で優勝してましたみたいな、はいはいはい、それがね結構後々になって価値になるんで、うん、その時の映像とか画像なんかも、うん、結構 NFT 化すれば、うん、そうですね、面白いと思いますね。大会主催側にもお金が入ってきますし、はい、ゲームのプレイヤー側にもですね、あ、多分お金を回す仕組みができると思うので、結構さっきのおっしゃってた部分、はいはい、ジャック同士 CEO の最初のツイートと、はい、結構似てる、ね、そうですね、似てると思いますね、うん、そういう感じで結構なんか今後、ね、いろんな企画を行うに上えてNFT っていう知識とか、はいはい、そういうのがなかったら結構後になってなんか損するなとか、そうですね、やっぱり今後もより一層社会実装がしていって当たり前になっていく技術とか考え方だと思うので、はい、別に今からNFT を持っていた方がいいというわけではなく、NFT について知っておくということはやっぱり、はい、大事だと思いますね。そうですね、まずやっぱり例えば都市開発はやっぱり人気のある都市にならなきゃいけないし、そうですね、うん、人気選手を輩出できるとか、人気選手になれるっていうのは、ね、はい、条件だと思うので、はい、そういうね、ちょっと頭の片隅に、そうですね、はいはい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。まもなくですね12時からまた、セミナーが始まるということで、
ありますが、ちょっとねその間にねコインベストさんの担当の方がですね、まあ、皆さんちょっと気になっている、はいはい、ビットコイン投資とか、まあ、そういうので、ね、今の価格はだいたい260万ぐらいですよね。で、まあ、ちょっと相場でも、ね、お伺いしようというふうに思います。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。ということで、まあ、私自身ねずっと見てるんですけど、はい、やっぱり2021年がものすごい700万人ぐらいまでバブルみたいな感じで上がって、はいはいはい、と思ったら、はいね、2022年はもう暴落して、はいはい、冬の時代とね、はい、言われてで、と思ったらちょっと年初から、うん、入ってるんですけど220万ぐらいから一気にこう、ね、昨日まさに昨日、はい270万ぐらいまで上がったっていうことで、はいはい、まあどうですかねちょっと相場の。そうですね、はい、昨年の、はい、やっぱり暴落した一番の要因は、はい、FTX という、はい、そのアメリカの交換所が破綻したってことで、はいまあ、それをきっかけに一気に300万ぐらいから、はいはい220万ぐらいに暴落したっていうのは、うんはい、ここでちょっと私としては、はい、悪材料を出し尽くしたかなっていうので、うんはいはいそこはちょっと底値だったんじゃないかな。そうですね、まあ、本当になんか昨日一昨日ぐらいから一晩で一気に40万ぐらい上がったりしていて、まあ、ちょっと私もまだなんで上がったのかとかまでちょっと調べきれてはいないんですけど、はい、そうですね、まあ、ビットコインだと、来年の3月4月頃に半減期が来ると言われていて、はい、で半減期っていうのがビットコインを掘ることができる発掘量が半分になるイベントなんですけど過去に3回その半減期があって、はい、その過去の、情報だと半減期ごとにビットコインの価格が一気に上がっているので、はいまあ、結構その、来年4回目の半減期で価格がもっと上がるっていう風な期待は結構まあ、多く予想されている方はいらっしゃいますね。4回目の半減期に向けてこれからまた上がっ、はいそうですね上がっていくんではないかなとはまあそればっかりは、ねそうですねまあ、分からないですけど、まあ、ただ、まあ、私自身かなり見てましてやっぱり長期的に見たら、はい、いろいろなんかビットコインの価格が上がってますし、はい、で特に3年前ぐらい、はい、バブルの前に、はい、なんかちょっと低迷とかそういうのあった時に、はい、ビットコインは消滅するとか、はいはい、そういう変な噂話が、うんはいはい、飛び交って、はいうん、まあなんですけどやっぱり長期的に見たら上がってますよね、はい、そうですねやっぱり、まあ、長期的に見ると全然上がっていくので、うんまあ、今後も、うんそうですね、期待はしてしまいますよね。御社のマイニング、はい、やっぱり投資で必要なのは、はい、セミナー開始させていただきます、まあ、長期視点ということで、はい、そうですね、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。はい、それではですね、早速ですね、お待たせいたしましたメタバースとはというようなところでご説明をさせていただきます。メタバースですね、ワード自体は非常に最近耳にすることが多くてとても新しいものというようなイメージを持つ方がほとんどかと思いますが意外と歴史が古いものになっております。そもそもメタバースというようなものはですね超越を意味するメタと宇宙を意味するユニバースを掛け合わせて単語になり世界中から人々が集まりコミュニケーションが取ることができるインターネット上にできた仮想空間のことを言います。でメタバースの歴史に移っていきます。歴史としてはですね1992年にアメリカの SS 作家のニール・スティーブンスという人のスノークラッシュという小説の中で初めて使われた言葉になっております。1990年代はですねメタバースの啓蒙期という風な形で呼ばれています。こちらの啓蒙期はですね実際のメタバースの空間が存在するものではなくて映画や小説といった空想上の作品の中に登場するあくまでも設定というような存在でした。その後ですね2000年代ですねこちらが第1回のメタバースの波というふうに呼ばれています。こちらが皆様のやも想像つくような今のメタバースの形である 3D の空間を自由に動き回る形というようなところになります。ただですねこの時代はまだインターネットや PC が必需品というようなものではなく興味の持った人が入ってくるような楽しみ方がされていました。
そこでですね、スモークラッシュにインスパイアされて2003年にアメリカでセカンドライフと呼ばれるメタバース空間が誕生しました。セカンドライフではユーザーが自分自身でカスタマイズしたアバターを操作して広大な 3D の世界を歩き回ったり、他のアバターとコミュニケーションを取ったりしました。ただですね、こちらのセカンドライフですね、日本においても大きなブームを引き起こしたんですけども、その後すぐにですね、1000万ものユーザーを達成したっていうところですが、2007年の爆発的な人気を実現したところで、やはり技術的なインフラの未成熟によるユーザー体験の低下やインフレによる経済エコシステムの崩壊などの理由から1年で激しいユーザー離れが起きてしまいました。こういった形でですね、メタバースというようなところがですね、一度波が収まったところで、次の第2回のメタバースの波というようなところで、2010年代から現在に至るところでメタバースの波が来ております。でこちらですね、波が起こっている理由としては、家庭用 PC やゲーム機のスペックが向上したことによって波が大きくなっております。ここ最近ですね、一番話題になったニュースとしては、2021年に SNS の Facebook を運営する旧 Facebook が社名をメタ社へ変更したというようなところが話題になっております。メタ社はメタバースの確立のためにテクノロジーやハードウェアの開発に力を入れていくと発表しています。またゲームとしては、2017年から配信されているシューティングゲームのフォートナイトや、2020年任天堂から発売された集まれ動物の森なんかもメタバースのゲームとして非常に人気が出ております。そういう中ですね、メタバースというところを抑えていく上で、同じぐらいですね、重要になってくる XR と呼ばれる技術についてご説明をさせていただきます。メタバースはですね、そもそもですね、 XR、VR、MR、AR というようなところとの違いは、メタバースは仮想空間そのもののことを示し、 XR などはそうした仮想空間を体験するための手段、技術というような考え方になります。 XR はクロスリアリティと言われて、現実世界と仮想世界を融合することで現実にないものを近くでできる技術の総称のことを言います。この図は右に行くとより仮想的な空間になり、左に行くとより現実的な空間というような形になっています。 VR の方からご説明させていただきます。で VR は皆様でも馴染み深い VR ゴーグルなんかをつけて楽しむようなものになっていて、日本語で言うと仮想現実って言われるバーチャルリアリティというような意味があります。でこちらは一番右にあります通り、100% のバーチャル現実、仮想現実というような形になっておりまして、現実には存在しない世界や存在しても体験することが難しい世界を作り、その場にあたかもいるような疑似的な体験をさせる技術となっております。で一番左の AR というようなところの説明に入っていきます。 AR は日本語で言うと拡張現実というふうに呼ばれています。でこちらですね、一番分かりやすい事例としては、ポケモン GO というところが非常に人気を博して分かりやすいかなと思います。あちらですね、スマホで見える周りの景色にポケモンが存在するように表示するというようなところで、現実世界に仮想世界を仮想の画像や映像を組み合わせるというような形で拡張現実を実現しています。でその間の MR ですね、 MR はミックスドリアリティの略で、日本語で言うと複合現実というような形になります。こちらは 100% の仮想空間を作り出す VR に比べて、仮想空間に現実空間を組み合わせるというような技術のことを示します。こういったところでですね、ざっくりと説明いたしますと、 VR は仮想世界だけ、 AR は現実世界に仮想世界の情報を表示、 MR は仮想世界に現実世界の情報を表示するというようなところになっています。それぞれですね、使い方変わっていて、それぞれの用途で今後さまざまな業界で使われるというようなところで考えられています。
その中でですね、メタバースでできることっていうようなところで今後様々な展開が進んでいくかと思いますけども、現在利用されているとしてはこちらの5点になります。まず一つですね、一番分かりやすいところでゲーム利用っていうようなところで、やはり限りなく現実に近い感覚でゲームをプレイすることでゲームの楽しみを上げるっていうようなところで、ソニーの PSVR っていうようなところなどが有名になってきます。さらには他のユーザーとの交流ですね。メタバース内では他のユーザーとテキストチャットや音声で会話ができるっていうところがスタンダードになっています。アバターを使うことでよりリアルに近い形で他のユーザーとコミュニケーションを取ることができます。 Web2.0 と呼ばれる現代の2000年から2020年で流行った SNS ではテキストベースでのコミュニケーションが一般的でしたけども、メタバースではどんなに離れた国に住んでいる人でも近くにいるように交流ができるというところが一つの魅力になっています。そして3点目がですね、イベントの参加主催というような形になります。現実通貨世界よりも広いコミュニティ形成が可能なため、さらには VR という空間上デジタルで空間を作るというようなところから開発費がリーズナブルというようなところがあります。で、最近はメタバースという言葉がバズワードになったこともありまして、仮想空間を使用した VR イベントを開催する例が増えています。さらに4つ目ではですね、e コマースサービスの提供というような形になります。こちらですね、よりリアルな空間でネットショッピングを楽しんでいただくなど、新しい手法でお客様へのアプローチができるようなというようなところで、いろいろな小売業というようなところがメタバースでの販売というところを強化していっています。さらにはですね、NFT と呼ばれるデジタル上の資産というところの売買展示っていうところにも活用がされています。より Web3.0 の世界が広がっていくと、デジタル上の資産が価値を持つことになってきますので、こちらでどうデジタル資産を販売していくかというようなところの活用にも使われていくというようなところが現状になっています。それでですね、代表的なメタバースのプラットフォームを2つご紹介させていただきます。どちらもですね、世界的に有名なメタバースのプラットフォームになっております。1つ目がディセントラランドというようなものになってきます。少しですね、ディセントラランドの映像を見させていただきます。こちらですね、皆様もですね、 PC を使ってどなたでも参加ができるような空間になっております。かなりですね、リアルな形で、ポリゴンを作っていまして、こういったリアルな形を取っておりますので、この空間では音楽イベントですとか各種の企業のイベントっていうところが実施されるケースが多いです。もう一つのですね、サンドボックスに関しては皆様やられたことがあるかあれなんですけども、マインクラフトというような形の 3D に近いようなものになっています。でこちらはかなりですね、ゲーム感の強いメタバース空間というような形になっておりまして、実際に利用されるようなところもゲームの要素が多いような用途で使われることが多いです。でかなり企業が、ブースを出展して、ゲームを出展して、観測手段として活用されているっていうようなところになっています。はい、その他ですね、日本でのメタバース活用事例というようなところで最後にお示しをさせていただきます。で、ビームスですとか渋谷109っていうようなところがメタバース上に出店ですとか建物を建てるっていうようなところが行われています。ビームスではバーチャルショップを出店してバーチャル接客っていうような形でメタバース空間を利用した服の販売というようなところを行っております。渋谷109に関しては先ほどのサンドボックスと提携してメタバース上にランドを建設しまして、でこちらでイベント実施やオリジナルの NFT 販売広告配信を行っているというような使われ方になっております。担当の方にですね、皆さんもちょっと感じられている質問に関してですね、お伺いしようというふうに思います。本日よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、貴重なセミナーありがとうございました。でやっぱりね、私もメタバースに関してもう
かけてるのでそうなんですね、はいまあね、YouTube でずっとゲーム配信やってるってことで、はいはいはい、結構共感できることも多かったんですけど、はいはいまあ、ご視聴の方 ですねやっぱり投資目的とか今後のことを占う上 ですね、はい、まずセミナーでありましたちょっとセカンドライフのことが、はいはいはい、結構最終的に結構人が去っていって、うん、結構過疎化してしまったみたいな状態になったの で、ね、またちょっとその二の舞になるんじゃないかとか、うん、まあそういう意味でまた例えばそのおっしゃったFacebook の社名変更をきっかけに急激にこう、はい、メタバースに関して興味持たれた方、はいもう多いと思うんですけど、うんはいはい、それからちょっと音沙汰なしみたいな感じで、そうですね、はい、去年のFacebook の、結構業績が悪いとか、そうですね、はい、大丈夫なのかっていう、あると思うんですけど、はい、見解としてどうですか。いやそうですね、まあ、そういった意味ではこの今映していただいているディセントラランドについても、はい、かなりユーザー数が離れているっていうような状況で、はい、やはりブロックチェーン業界で流行ったメタバースっていう空間もかなり人離れは大きいっていうような現状はやっぱりあったりはしますね。あやっぱりまあそうですか、ね、人離れが結構大きいその理由として、まあ、どういうことが考えられますかね。やっぱり目的がないとメタバースの空間に行く必要がないっていうようなところで、ただの溜まり場っていうようなところにはやはりなり得なかったっていうところが、やっぱり現状のメタバースっていうところになってますね。あ確かに、うん、まあそうですね、まあ、私もやっぱりこういうのをね、まあ、ちょっと実例として挙げてあれなんですけど、はい、結構いろんなそのメタバースの、はい配信をやろうと検討したことがあるんですけど、はいはいはい、最終的に結構任天堂さんのマリオカートとか、はいはい、スプラトゥーンみたいな結構お手軽にできるゲームが結構今もものすごい好評で、はいはいはい、うん、そうですね、まあ、そういう意味で結構ディセントラランドみたいな、うん、流行らせにはどういうような、まあ、やはり今メタバースで人を引きつけている要素ってゲームみたいなところの要素が非常に強くなっているの で、はいはいはい、でまあ、ただ今後に関してはやっぱり暗号資産にも関わってくるところですけども、やっぱりこのメタバース上で経済活動みたいなところが生まれて、例えばただ一人で楽天でショッピングするっていうだけじゃなくて、じゃあ友達と服屋をネット上で見に行こうかみたいな、そういうような経済圏みたいなところがしっかりと生まれないと目的になっていかないかなっていうところにあってますね。まあ、それと私はちょっと感じるのですが、まあ、こういうアバター姿で、はい、でまあ、プレイしたり遊び回ったりするってことで、リアルの自分とは全く違う自分ちょっと演じてみたいなとか、はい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 、そういうのはないですかね。やっぱりまあそこは需要としてはあるではないですかね。やっぱりその趣味でつながる世界観ってその趣味の要素しか必要ないのに、はい、まあ、別の人種だとかっていうような問題で、あまり趣味同じ趣味持ってるのに分かち合えないっていう人が、まあ、分かち合えるっていう意味ではかっこつけるとかっていう意味ではなくて、アバターという存在はそれぞれ意味あってくるかもしれない、ね。まあ、先ほどちょっと経済圏っていうことをおっしゃってたんですけど、例えば、まあ、ああいうアバターを使うことで今までちょっと異性にモテなかった人がこういう、メタバース上ではチヤホヤされるとか、そうですね、まあ、異性との関係は最終的に現実って形になっちゃうかもしれないですけども、まあ、友達付き合いみたいなところはもう全くハードルはなくなるのかもしれないですね。そういう意味では結構、うん、まあ、そういう面も結構メディアとか伝えられてない部分もあるので、魅力うん、そうですね、はい、まあ、特にメタバースって聞いて、先ほど経済圏とかビットコインとかそういう伴うとか、そういう、ね、まあ、関わる中でちょっと伝えきれてない部分あるので、うん、はい、そういうのはちょっと伝えられればバーンと跳ねる要素もあるかなって。そうですね、ただまあやっぱりまだそのメタバース環境の空間内でのそういった整備もまだまだですし、 あとは VR に接続するような機器みたいなところも、はいはい、まあ、まだまだっていうようなところなので、そこが進んでいけば、うん、より快適なメタバース空間が楽しめるようになれば、うん、進んでいくんじゃないかなとは思います。逆にその
未開拓とかそういうのがやっぱり、まあ、先行者利益っていうか、はいはいはい、もちろんその、ね成熟した業界ではないとか、まあ、やっぱり参入するのはいいですよね。あ、そうですね、もちろん参入するのはいいとは思いますね。そうですね、まあ、難しいですね。いろんな業界見てるんですけど、やっぱり成熟した産業っていうのはライバルがめちゃめちゃ強かったりするので、はい、これから結構仕事とか副業とか、まあ、そういうのはやっぱりいいと思う。そうですね、まあ、やっぱりまあバズワードになってる以上は、はい、ある程度やはり、まあ、ちょっとセミナーの中でもありましたけども、政府もそういうようなネット上の環境みたいなところにやはりお金ですとか人材みたいなところを投入していくみたいなところもあるので、はいはい、そういう意味では、まあ、そうですね、うん、そうですね、まあ、誰も興味とか持たなかったらバズとか拡散されたりすることもないかな。あ、そうですね、はい、本当にそうだと思います。そういう意味で結構見返ったでちょっとね、まあ分からない部分も多いですけど、その分自分に返ってくる部分も多いと思うので、そうですね、やっぱり勉強すれば勉強するほど、はい、やっぱり、まあ、正直この分野ですでに稼いでる方たちもいらっしゃいますし、はい、そうですね、やっぱり、うん、まあ、勉強すれば勉強するほど、そうですね、はい、伸びていく分野であると思います。マイニングとか、まあ、先ほどちょっとお話しいただいたんですけど、結構ライバルが強くなって、もうすでに、はい、結構個人では結構稼ぎにくいとかそういうのもあったりするので、時代的には結構私はメタバースかなっていう。あ、なるほど。逆に成熟してしまったらもうライバルがめちゃめちゃ強くなって、規制も激しくなってみたいなので、まだ要するに未成熟っていうのは伸びしろがあって入りやすいっていうのは。あ、そうですね、それはまあ個人としてやる分には全然そうですね。あ、はい、勉強すれば全然やれる分野は非常に幅広いと思うので、はい、と、はい、いうことで、ね、ちょっと私は、ね、この分野のちょっと、ね、将来にか期待してます。はい、本日はありがとうございました。はい、ありがとうございます。